く3号線には宝塚方面に向かう電車が到着します。危険ですので、黄色い点字ブロックの内側にお座りください。危険ですので、黄色い点字ブロックの内側にお下がりください。足元にご注意ください。この電車は着駅停車左側を必ずご注意ください。皆様、まもなく3号線に宝塚方面へ向かう電車が到着します。危険ですので、黄色い点字ブロックの内側にお下がりください。ただいま到着の電車は急行宝塚行きです。停車駅は豊中から宝塚までの各駅です。次は豊中に停まります。ご乗車の際、足元にご注意ください。この電車は急行宝塚行きです。